今日じゃない。どうも、おはようございます。どうしたんですか、こんなところで。どなたかと待ち合わせですか。お前らを待ってたんだ。ちょっとくらいは案内しようと思ってな。あら、そうなの。でも別にいいわ。わざわざ案内してくれなくても大丈夫よ。それほど大きな会場ってわけじゃないしね。あ、でも小泉くんがキョンと一緒がいいなら、どうぞお好きに。私は単独行動するから。僕としては鈴宮さんとご一緒する方がいいですね。ああ、すみません。別にあなたに対があるわけではありませんよ。じゃあそういうことだから、またどこかでお会いしましょう。あ、ちょっ、あら、何かしらこれ。ん、どなたかの忘れ物のようですね。ねえキョン、これ届けてあげた方がいいんじゃない。宛名は文芸部長門様だって。品名は土人氏。それだよ春日、お前にそれを見せたかったんだ。え、何よ、読めって言うの。いいじゃないこれ。